1月21日火曜日、被災元町にある津市小引保育園で、コミュニケーション能力の育成を目的に、保育園児と高校生が異年齢交流を行う、ワクワクコミュニケーション事業が行われました。ワクワクコミュニケーション事業は、子どもたちのコミュニケーション能力の向上を目的に、保育園児と高校生がペアとなり、年間を通して触れ合うことで、豊かな体験やコミュニケーション能力の育成を図ろうと実施されています。この事業は、県立被災高等学校の国語の授業の一環として、9月から行われ、最終日となるこの日、高校3年生23人が津市小引保育園を訪れ、5歳児29人とおよそ1時間の最後の交流を行いました。園庭では、園児たちが高校生のお兄さん、お姉さんを今か今かと待ちわび、高校生らが園庭に入ると、園児らは自分のパートナーに駆け寄り、抱きついたり、おぶさったりしていました。園児と高校生らは、それぞれのパートナーと、ドッジボールや追いかけっこなどで遊び、楽しんでいました。その後、遊戯室でお別れ会が行われ、園児らからお兄さんお姉さんへ歌が贈られると、高校生らは園児らと過ごした一年を思い出し涙ぐんでいました。また、パートナーとの踊りやプレゼント交換なども行われ、園児と高校生は一緒に踊ったり、プレゼントに添えられた手紙を読んだりしながら、交流最終日を惜しんでいました。僕は昔から小さい子の面倒を見るのがとても好きで、このコミュニケーションで保育園実習があると聞いたときはとても楽しみでどうしようもなかったです。この実習を重ねていくたびに子どもと会うことがとても楽しみでほんまにどうしようもなかった。この実習が終わると聞いたときにはものすごく悲しくて、最後は笑顔で終わりたかったんですけど、このようにやっぱり悲しく笑顔で終われなかったのがちょっと悔しいですけど、やっぱ悔いがないような実習ができて、僕は今本当に良かったと思っています。子どもと関わっていく中で子どもの成長の速さを改めて実感しました。最初はまともに挨拶ができなかったり手つないだりするのもぎこちなかったりしたけど、回数を重ねていくうちに自然と挨拶ができたりコミュニケーションを取れたり抱っこしたりできてすごい良かったです。